騎士団を信じてはいけません。彼らはあなたたちを安心させた上でこの町を潰そうとしているのです。我らは騎士団の名のもとにそのような不実なことをしないと誓います。あなたはフレンシーホー帝国とユニオンの間に友好協定が結ばれることになりました。そんなバカな。今ドーン・ホワイトホースとヨーデル様の間で話し合いが持たれています。正式な調印も時間の問題でしょう。どうしてアレクセイ姫は今別…確かに騎士団長はこちらの方に顔を出された後すぐに帝都に戻られました。では誰の指示で。まさかこんな若造に我が計画を潰されるとは。これでカプアノールの人々も圧政から解放されますね。次はまともな執政官が来りゃいいんだがな。いい人が選ばれるようにお城に戻ったら掛け合ってみます。お城にってエステル、帝都へ帰っちゃうの。はい、ラゴーが捕まってもうお城の中も安全でしょうから。本当は帰りたくない。え？って顔してる。そんなことないです。ま、好きにすりゃいいさ。自分で決めたんだろ。帰ります。これ以上フレンや他の方々を心配させないように。寂しくなるな、ラビド。大変だよユーリー。ゆっくり寝かせろって。ラゴーが、ラゴーが。ラゴーがどうしたって。評議会の立場を利用して罪を軽くしたんだって。少し地位が低くなるだけで済まされるみたい。ひどいことしてたのに。面白くねえ冗談だな。冗談じゃなくて本当なんだよ。これが今の帝国のルールか。たく、どうしようユリ。さてな。ちゃんとした罰も受けないなんてこんな。そうだ、エステルに言えばなんとかなるかもしれない。おい、あんまお姫様に迷惑かけんじゃねえぞ。ったく、何やってんだよフレン。あいつ駐屯地のテントにいるかな。ノックぐらいしたらどうだい。来るの分かってたろ。お前その格好。本日付で隊長に就任した。フレン隊の誕生か。また差をつけられたな。そう思うなら騎士団に戻ってくればいい。ユリなら。俺の話はいいんだよ。隊長就任おめでとうさん。ありがとう。僕を祝うために来たわけじゃないだろう。ああ、ラゴーの件だな。
ノール校の私物化、バルボスと結託しての反逆行為、加えて町の人々からの略奪、殺した人々は魔物の餌か商品にして、死体を欲しがる人々に売り飛ばして金にした。けどめ、これだけのことをしておいて罪に問われないなんて思っていた以上だった。評議会の権力は、隊長に昇進して少しは目的に近づいたつもりだった。だがラゴを一人裁けないのが僕の現実だ。終わったわけじゃないだろ。それを変えるためにもっと上に行くんだろ。そうだ、だがその間にも多くの人が苦しめられる。リフ短期起こしてラゴを殴ったりすんなよ。出世が水の泡だ。お前はラゴーより上に行け。そして、ああ、万人が等しく扱われる法秩序を築く。それでいい。俺も、俺の有利？法で裁けない悪党、お前ならどう裁く？まだ、僕にはわからない。アレクセイがいないと思って羽目を外しすぎましたか。フレンシー法か。生意気な騎士の小僧め。この恨み忘れませんよ。評議会の力で必ず厳罰を下してやる。うわぁ！何？あなたは！私に手を出す気ですか？私は評議会の人間ですよ。あなたなど簡単に潰せるのです。無事では すみませんよ。法や評議会がお前を許しても、俺はお前を許さねえ。くら あと少しでデイノースを。くラピード。ここでお別れなんてちょっと残念だな。今度お城に遊びに来てください。ガキンチョ、本当に行くわよ。え、行っちゃダメなの？はあ、バカっぽい。だって友好協定が結ばれたらギルドの人間もテイトに入りやすくなるでしょ。そうですね。姫様、そろそろ。ラゴーの件は私からもお願いしてみます。正当な処罰を下せるように。姫様、そのことなんですが。はい。ラゴー様は昨夜から行方不明なのです。詳しくはまだ分かりません。今も足取りを追っている途中なものでして。どういうことなの？ビビって逃げたかな。さて
私も行こうかな。エアルクレーネってのをいろいろ調べて回りたいし、調査が済んだら私もテートに行く。はい、楽しみにしてます。じゃあね。カロルはこれからどうするんです？僕はギルドをユーリと一緒に作りたいな。それいい考えだと思います。姫様、ごめんなさい、もう行きます。あ、ユーリ呼ばなくてもいいの？ええ、まだ休んでるみたいですし。そう、ではここで。うん、また会えるといいね。エステルもリタも行っちゃった。そっか、今追えばまだ間に合うかもしれないよ。その気になりゃいつだって会えるさ。ユーリのバカ、もう知れない。行っても帰りづらくするだけだっての。なんだ、魔物か？ユリ！カロル、あれはなんだ？知ってっか？うん、僕もあんなの見たことないよ。降りてくるよ。行くぞカロル。ようやくのんびりできると思えば、またすぐに次の厄介事がやってくんのな。やっぱりユーリって絶対になんかついてるんだよ。俺だけのせいにすんなっての。カロルだって当事者だろうが。でもユーリに会うまでは化け物に会ったり騎士に捕まったりしなかったよ。そりゃ俺だってここまでひどくなったのはエステル連れてテート飛び出してからだよ。となると、つまんねえこと考えてないでとっとと行くぞ。うん。なんてざまだよ。ユーリか、頼む。ユーリ、あれ。まとめ、こっちに来い。なぜ私たちを無視する。私が狙われてるの？騎士団長、どうしてここに？騎士団の精鋭が、やむを得ないか。ヘラクレスで奴を仕留める。ロベル君待ちため、もう手は打った。冗談、エステルが食われるのを黙って見てられるか。忌まわしき世界の毒を消す。無事だな。これはヘラクレス、ここにいちゃ危ないよ。俺はこのまま町を出て旅を続ける。テートに戻るってんならフレンのとこまで走れ。選ぶのはエステルだ。私は、
私は旅を続けたいです。そう来なくっちゃな。ジュリス、危ないことしないで。お前がそれ言うな。心配ないわ。あなたたちは先に。さあ早く。あら強引な子。あれ帰ってく。なんで。待つんだユーリ。それに面倒なのが来ちまったな。ごめんなさいフレン、私やっぱりテートには戻れません。学ばなければならないことがまだたくさんあります。それはテートにお戻りになった上でも。テートにはノール港で苦しむ人々の声は届きませんでした。自分から歩み寄らなければ何も得られない。それをこの旅で知りました。だからエステリーゼ様。フレン、その子は下町に届けといてくれ。ユーリ、テートにはしばらく戻れねえ。俺ギルド始めるわ。アンクス爺さんや下町のみんなによろしくな。ユーリ、ギルド、それが君の言っていた君のやり方か。ああ腹は決めた。それは構わないが、エステリーゼ様は。頼んだぜ。ユーリ、言うのが逆になっちまったけど、よろしくな、カロル。うん。さ、とっとと町を出ようぜ。うだうだしてると騎士どもが追っかけに来ちまうぞ。さっき飛んでった化け物、言葉喋ってたよな。でかかったし、あんなのありかよ。あんな魔物見たことも聞いたこともないよ。多分曲がりの剣でも知らないと思う。カルボクラムで会ったやつといい、世の中にはまだとんでもねえのがいいんだな。あんなのとやり合ってたら命がいくつあっても足りねえぞ。さすがに僕もさっきの化け物とは戦いたくないよ。あの人、ケーブモックで会った。こんにちは。エステルが挨拶してんのに、愛想ねえな。ユーリが言うんだ。それより、また戻ってきたりして、さっきの魔物に襲われるよ。そうですよね。奴に襲われたのは、お前たちか。その忌まわしき。なんだあんた、あいつの飼い主か何かか。私と行動を同じくするものだ。同じ、あの化け物とか。じゃああなたももしかして私を狙ってここに。私の刃は人を裁くためにあるわけではない。メインは、奴は去ったというのか、私の勘違いなのか。いや、
相変わらずわけのわかんねえ野郎だな。何してる人なのかな。さあな。さてこんなところでグズグズしてる暇俺たちにはないよな。そうだった、先を急がなきゃね。出なきゃわかるんだけど、っていうかなんでジュディついてきてんの。雪がかり上そういうことになったみたい。道連れが増えんのは構わねえけど、今もうちょっと頑張って踏ん張ろうぜ。どこまで踏ん張ればいいのかしら。ここから近いのはヘリオードか。とりあえずそこまでかな。街を出て少ししたら休憩します。それ賛成。へいへい、じゃ行きますか。ねえ、念のため確認しておきたいんだけど。何です。さっきの魔物さ、人の言葉を喋ったよね。はい、確かにこの耳で聞きました。二人が聞いてるってことはやっぱり気のせいじゃなかったんだな。人の言葉を喋る魔物がいるなんて。あの魔物何者なんでしょう。襲撃で橋が壊れたりしていましたが、ダングレストは大丈夫でしょうか。怪我人も出ていたようですし。騎士団もたくさんいたから後のことは任せて大丈夫じゃない。それにダングレストにはドンもいるし、ギルドのみんなはたくましいから。心配なのはわかるが、今戻ったらフレンに捕まって旅に出るなんてできなくなるぞ。そうですね、騎士団とギルドの人たちを信じます。私は旅をするって決めたんですから。休憩しようよ。そうね、もう何持ってこないようだし。どうしてわかるんです。勘かしら。勘？ま、ここなら大丈夫だ。とりあえず休みしたらギルドのこともいろいろちゃんと決めようね。一休みしたいのはカロル先生だけどな。ギルドを作って何をするの、あなたたち。何をか。僕はギルドを大きくしたいな。それでドンの後を継いでダングレストを守るんだ。それが町を守り続けるドンへの恩返しになると思うんだ。立派な夢ですね。俺はまあボスについていくぜ。え、ボス？僕が？
お前が言い出しっぺなんだから。そうだよね。じゃあ何からしよっか。とりあえず落ち着け。うん。なんだかギルドって楽しそうね。ジュディスもギルドに入ってはどうです？あら、いいのかしら、ご一緒させてもらっても。ギルドは掟を守ることが一番大事なんだ。その掟を破ると厳しい処罰を受ける。たとえそれが友達でも、それがギルドの誇りなんだ。だから掟に誓いを立てずには加入はできないんだよ。カロルのギルドの掟は何なんです？お互いに助け合う。ギルドのことを考えて行動する。人として正しい行動をする。それに背けばお仕置きだな。え？一人はギルドのために、ギルドは一人のために。義をもってことをなせ、不義には罰をってことですね。掟に反しない限りは個々の意思は尊重する。ユーリー、それだろ、ボス。一人はギルドのために。そう、それが僕たちの掟。今からは私の掟でもあるということね。そんな簡単に決めていいのか？ええ、気に入ったわ。一人はギルドのため。じゃあ掟を守る誓いを立てるわ、私と。あんたの相棒はどうすんだ？心配してくれてありがとう。でも平気よ、彼なら。相棒って？前に一緒に旅をしてた友達よ。へえ、そんな人がいたんだね。じゃあ今日から僕らがジュディスの相棒だね。よろしくお願いね。よろしく。私は、ま、とりあえず今日はもう休むか。そうだね、クタクタなの忘れてた。ユーリ。よ、寝ないのか？ええ、それよりどうか。いや、これからどうするつもりかと思ってな。そうですね、旅を続けられると思ってなかったし、考え中です。ユーリはギルド頑張るんですよね？ぼちぼちって言いたいところだけど、フレンにも格好つけちまったしな。カロルも嬉しそうです。少し羨ま。おっと、お姫様もギルドに入りたくなったか？入れてくださいって言ったら。ちゃんと考えて決めたんなら止めやしないぜ。そうですね、ちゃんと考えなきゃ。ま、考えすぎてもダメだけど。私の決める。なんだ、寝てないのか？うん、ギルドの名前考えてたんだ。かっこいいの考えるよ。ああ、任せた。ユーリん？よく考えたら、僕らも掟に誓い立てずにギルド作っちゃってたね。まあ、さっきちゃんとしたからいいだろう。うん。ユリ。なんだよ。あの掟、誰かに聞いたりしないで自分で考えたの？もう、なんかまずかったか？うん、僕も同じ掟を考えてたから。僕、ユーリとギルド作れて本当嬉しいよ。なんだ、気持ち悪いな。は
なんだよ。名前思いついた。勇気凛々胸いっぱいだ。カロル先生らしいな。じゃ、それで行くか。うん。ご苦労様。何がだよ。根津の見張り番でしょ。そんなんじゃねえよ。素直じゃないのね。あんたもな。おかしいわね。自分では素直だと思うけれど。よく言うぜ。ギルドに入った本当の理由を言わないくせに。本当に気に入ったからよ。それだけか。違うわ。掟に反しない限りは個々の意思は尊重でしょ。安心して、掟は守るわ。必ず私なりに。そっか、わかった。ま、近いうちに本当のところ聞かせてもらうぜ。ドングレストにいたのは偶然か。そうね、それは本当素敵なことに。素敵ね。ご苦労様。見張りか。私の相手。ラピド、お前も見張り番か。ギルド始めちまったな。どうにも変わったメンツだが、面白くなりそうだ。お前がナンバーツーだな。あんまりボスをいじめるなよ。お前も少し休んどけよ。なんだ、見張り任せてろってか。んじゃあ休ませてもらうか。サンキューラピド。せっかくギルドを立ち上げたんだし、何か仕事したいね。そう慌てるなって。エステルはこれからどうするつもりなんだ。私はあの喋る魔物を探そうと思います。狙われたのが私なら、その理由を知りたいんです。理由がわからないとおちおち昼寝もできないか。でも見つかる？どこにいるかわからない化け物なんて。化け物情報はカロル担当だろう。いくら僕でもあんなの初めてだもん。わかんないよ。化け物ではなくて、あの子はフェロー。知っているんです。前に友達と旅をした時に見たの。友達が彼の名前を知っていたわ。一緒に旅してたって人？その人見たって。デズエル大陸にあるコゴール砂漠でよ。このトルビキア大陸の南西の大陸ですね。デズエル大陸。ただ見たってだけでホイホイ行くようなとこじゃないぞ、砂漠は。そうだよね。もしかしてあのおとぎ話の。おとぎ話？お城で読んだことがあります。コゴール砂漠に住むこと。でもいくらでもあるじゃん、そんな話。ほら、海の中から語りかけてく。それはきっと逆ね。逆？そのままそういうお話になったのよ、彼らのことが。火のないところに煙は立たない。でもそこへエステル一人で行くつもりだったの？え、あの、やれやれ、こりゃ護衛役続けとかねえと。マジで一人でも行っちまいな。これギルドの初仕事にしようぜ。そっか、ここでエステル一人で行かせたらギルドの掟に反するよね。そういうことね。でも仕事にするならエステルから報酬をもらわないと。別にいいだろう、金なんて。ダメダメ、
ギルドの運営にお金は大切なんだから。私今だったら報酬は後で考えてもいいんじゃない？報酬必ず払います。だじゃ決まりだな。またみんなで旅ができる。よし、じゃあ勇気凛々胸いっぱいだ出発。ギルド名だよ。それじゃダメです。名乗りを上げるときにズバッと言いやすくないと。そうなの？ブレイブ・ベスペリアなんてどうです？夜空にあって最も強い光を放つ星。一番の星か。ブレイブ・ベスペリアね。大決定！じゃあ早速鳥向こうに行って船を調達しよう。レズエル大陸まで船旅だ。ヘリオードで休むのはもういいのか？もうへっちゃらだよ。どっちにしろヘリオード通んないと鳥向こうには行けないけどな。ヘリオードといえばブラスティアの暴走の後、確かにありゃすごかったからな。じゃあちょっと街の様子だけでも見ていく？え、んじゃまずはヘリオード、その後鳥向こうから船でデズエール大陸だな。じゃあ改めてブレイブ・ベスペリア出発。ワンワン。私ちょっと意外でした。ユーリがギルドを立ち上げるなんて。俺一人じゃギルドなんてやらねえよ。きっかけはカロルかしら？ま、俺にも思うところはあるけどな。俺なりの方法を探すために騎士団辞めたくせに何もしてなかった。港の町でフレに言われたこと気にしていたんですね。別に気にしちゃいねえよ。素直じゃないわね彼。本当です。練習台ね。言い抜くなよ。どうだ、攻撃ふうげきらめいて太陽の水だ。ふうげふうげふ勝利の合図、いきます。どうぞ。はい、頑張ったわね。いい感じだな。いい感じだわ。本気出したらこんなもんだ。なんだか以前より閑散としてません？ああ、なんか人が少なくなった気がするな。そういえば、あれかな。あら、どうしたの？ダングレストで聞いたんだけど、町の建設の仕事がきつくて逃げ出す人が増えてるんだって。本当か嘘か知らないけどさ。ふん、そんなことが。ほっとけない。ふん？って顔してるわね。だったらまず宿に行って作戦会議だね。ブラスティアの様子も見に行かなきゃだし。だな、エステルのほっとけない病も出ちまったし。だってほっとけないじゃないですか。わかってるって。じゃあ行こう。宿屋に出発。張り切ってるわ。ユーリとギルドを作れたのが本当に嬉しいんですね。別にカロルのために作ったんじゃないけどな。でも無関係ってわけでもないのでしょ。さーてな、ほら
俺たちもさっさと宿屋に行こうぜ。名前も決まって、掟も作って、初仕事も受けて、立派なギルドらしくなったよね。とは言っても、まだたったの3人だぞ。これ立派か？人数なんて関係ないよ。有名な盗賊ギルド、漆黒の翼だって3人しかいないし。要するに、量より質ってわけね。あんまゾロゾロといるのは面倒なんで、おらん人数少ない方がいいけどさ。どんな後継いでダングレスト守ろうってんなら、ある程度の頭数は必要になるんじゃねえの？そうだね。でもちょっとずつでも前に進めれば、いつかはきっと大きなギルドになるよ。うん、多分そう。なら気楽にしてていいのかしら。ダメダメ、張り切っていかないと。了解。